皆さん、こんにちは。1997年にテレビドラマ「一つ屋根の下に」で女優デビューした伊藤優子さん。ファッションモデルやタレントとしても活動しており、2011年には入籍したことを発表しました。今回は伊藤優子さんの旦那さんや結婚、2023年現在劣化の話題について、また若い頃や整形の噂をお伝えします。まずは伊藤優子さんの経歴からご紹介いたします。伊藤優子さんはフジテレビの採用試験も受けていたようなので、もともとテレビの仕事をしたいと思っていたようです。伊藤優子さんは1974年4月18日に東京都世田谷区で誕生しました。伊藤優子さんは成城学園高等学校と成城大学法学部を卒業。フジテレビの一般職採用試験を受けていたようですが、伊藤優子さんならアナウンサーを目指してもよかったと思います。伊藤優子さんは大学在学中から女性雑誌 JJ のモデルとして芸能活動を始めました。伊藤優子さんは1997年にはドラマ「一つ屋根の下に」フジテレビ系で女優デビューをすると、1999年にはドラマ「ここでキスして」日本テレビ系で初主演を果たします。その後も2002年のドラマ「太陽と雪のかけら」TBS 系でも主演を務めていますが、伊藤優子さんは主演よりも名脇役として活躍してきました。2006年8月には映画「フィルムファクトリー」で初監督を務めるなど、伊藤優子さんはマルチな才能を発揮しています。そんな日本人離れした美貌で女優ファッションモデルとして活躍していた伊藤さんですが、2011年に一般男性と入籍、妊娠したことを公式ブログで報告しています。当時すでに37歳なので、意外と結婚は遅かったんですね。この度、私伊藤優子は一般の男性と入籍いたしましたことをここにご報告させていただきます。お相手は一般人のため素性は発表されていませんが、熱い男だそうです。一般人といっても女優さんと結婚できるほどの男性なので、経営者や実業家ではと勘ぐってしまいますね。冬になるとユニクロの極暖ヒートテックを買い込んで夫婦で履いているそうですので、熱い男といっても冬は苦手のようです。昨年すっかり虜になってしまって手放せなくなってしまった極暖、今年は主人が買いたいというので私も少し買い足しました。出産したのは37歳と遅めの初産でしたが、元気な娘さんに恵まれて家族3人で仲良く過ごされているようです。伊藤優子さんは結構な愛煙家だったそうですが、妊娠したことで禁煙を決意。2011年12月31日でタバコに別れを告げて、2012年以降は禁煙が続いているようです。伊藤優子さんは38歳くらいで出産したことになりますが、無事高齢出産を乗り越え健康な子供を授かったことが何よりも嬉しかったようです。伊藤さんは入籍する前、お笑い芸人のアンジャッシュ渡辺さんと交際していました。2004年に日本テレビのバラエティ番組メンビーで共演したことがきっかけで交際に発展したと言われています。当時2人は結婚適齢期に入っており、仕事も順調だったため結婚は間近と思われました。しかしお互い多忙で別れましたと2008年頃に破局したことを認めています。その後渡辺さんはモデルの佐々木希さんと交際が発覚し、若くて美しい女性に乗り換えたのではと噂されています。実際に別れた理由は不明ですが、2023年現在旦那さんや娘さんと幸せに過ごされているので、これで良かったんでしょうね。伊藤優子さんは2011年に出産した後に芸能界に復帰しており、2023年現在も活動しています。育児があるため仕事はセーブしているようですが、2019年までは日本放送ラブ横浜でパーソナリティを務めていました。また様々なドラマに脇役として出演しています。公式アメーバブログは2018年から更新がありませんが、2023年現在はインスタグラムにて家族との日常やおしゃれな写真を投稿しています。2017年にテレビ朝日路線バスで寄り道の旅に出演した際、あまりに風貌が変わっていたため劣化したと話題になりました。
出演当時43歳でしたが、43歳より老けている。年上の田中律子の方が若い。美人だったのに劣化したと散々な言われようでした。確かに目元がくぼみ、頬がこけているため老け込んでいるように見えます。あまりの変貌ぶりにバセドウ病などの病気ではないかと噂されました。バセドウ病は甲状腺ホルモンが過剰に作られる病気、すなわち甲状腺機能亢進症を起こす代表的な病気です。他の甲状腺の病気と同じように女性に多い病気ですが、その比率は男性1人に対して女性4人ほどです。甲状腺の病気全体の男女比は男性1対女性9の割合ですから、甲状腺の病気の中では比較的男性の比率が高い病気なのです。発病年齢は20歳代30歳代が全体の過半数を占め、次いで40歳代50歳代となっており、青年から壮年に多い病気と言えるでしょう。心なしか元気がないようにも見えるのは育児疲れから来ている可能性もありますね。インスタの投稿を見てみましょう。2022年4月に48歳の誕生日を迎えた際の投稿です。今でもファッション雑誌の表紙を飾れそうな美貌ですね。血色もよく肌も白くてメイクがよく映えています。お友達のお誕生日パーティーに参加した様子ですが、素の雰囲気が出ていて笑顔が素敵ですよね。同世代の40代より肌に張りがあるのではないでしょうか。若い頃を思い出させる美しさがあります。結論として劣化ではなく年相応な美人だと思われます。伊藤優子の若い頃が超美人、整形の噂について、伊藤さんは若い頃ものすごい美人でした。大学在学中に女性ファッション雑誌 JJ モデルとしてデビューして、あっという間に表紙を飾るほどの人気モデルに。単独でサントリーやハーバルエッセンスの CM にも出演しました。調べてみましたが、整形しているという情報は確認できませんでした。そもそも整形の噂は2017年にテレビ番組に出演した際にものすごく老け込んでいるように見えたため、整形が崩れたのではないかという噂が発端でした。確かに出演時は若い頃の美貌とは大きくかけ離れていましたが、インスタグラムでは美貌をキープしている姿を見せてくれています。年は重ねていますが、顔立ちは若い頃と大きく変わっていませんよね。整形崩れではなく体調を崩していただけだと思われます。そんな伊藤優子さんの子供の名前や幼稚園はどこなのでしょうか。インスタグラムに時々登場する娘ちゃん、顔を隠してアップされています。名前は非公表なので分かりませんでした。旦那さんと同様、娘さんのプライバシーも守っていますね。伊藤優子さんの子供が通っている幼稚園が気になる方が多いようなので調べてみましたが、分かりませんでした。芸能人のお子さんなので都内の有名私立に通っているような気もしますね。幼稚園の学芸会などにも出席し、母親としての役目もしっかりとこなす素敵なママです。あんなにテレビで活躍していた伊藤優子さん、最近テレビで見ないななんて思っていたら結婚していたとは驚きましたよね。旦那さんは一般人の方なので情報が全くと言っていいほど分かりませんでしたが、幸せそうな家庭を築いているようです。子供が生まれるとママタレとして活躍する方も多くなりますが、伊藤優子さんはお子さんのプライバシーもしっかりと守りながら生活をしているようですね。いかがだったでしょうか。一般人男性と結婚して出産後に芸能界復帰するも劣化したとして騒がれている伊藤優子さんについてまとめてきました。伊藤優子さんは劣化したと言われていますが、産後ダイエットは気をつけていたようで、見事なプロポーションを保っていると言われています。娘さんは芸能界に入らない限りは顔出しすることはないと思いますが、そのうちモデルや女優としてデビューする日が来るかもしれませんね。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録高評価もぜひお願いいたします。それではまた。